みたいな服してるでしょ、服と髪型。髪型を何にしようと思ってて、これのそメイクさんが提案してくれてこれにしました。どうですか、いいとこのお嬢様のピアノの発表会でございます。ちゃんとね、裏テーマがあって、このコーデにはピアノ弾けますレに習ってました。はい、何から話せばいいんだろうという感じですけど、とりあえずコンサートありがとうございました。そしてさっきのオンラインイベントもありがとうございました。そして、昨日のお渡し会もありがとうございました。そして劇場公演もありがとうございました。ライブ後の打ち上げ行きました。そう行きました。そう今日ちょっとなんかお嬢様感出てるでしょ。そう話すことありすぎてちょっと何から話せばいいか分かんないんだけど、何いつから配信してないですかレミ、ちょっと待って本当に分かんない、何から話せばいい。でも配信やらなくないですよ、全然やります、もちろん。まずはこの配信は、まあ、19時ぐらいかな。声聞こえない？あー声聞こえますか？怖い、ガタガタ言って。3週間ひやかとやったやつ、あー背中から抱きしめてのレッスン前だ。やばい、そうです。まず何から話せばいいですか、ごめんなさい、お待たせしてしまって。どうしよう、アウトオブフォーティア、確かにそれもある。レミタン、あ、そうじゃ、6日おしましで行っていい、もちろんもちろん来てください。6日7日はパシフィコ横浜だったっけ、で、あのお話し会、個別お話し会がありますので、皆さん券取ってないよって方はもうおしましで来てくれると嬉しいなって思ってます。でもレミの券でおしましするのはちょっと悲しい超超変な人だね、ひどい人だ本当に。そう順番、何が、そうワートオブ48ね、スタートブ48に参加することに決めました。そうたくさんね、いろんなご意見があるとも思いますけど、それも全て受け止めますし、それも参考にしながらこれからね頑張っていこうと思いますし、でも応援してるよっていう声もたくさんいただいてすごく嬉しくて、なんだろうな、でもレミはもちろんレミの目標は AKB の選抜に入ることに変わりはないし、 AKB が大好きだから AKB でたくさん活動していきたいっていうのは変わりはないんですけど、でもこういうなんだろう、チャンスって言っていいのでしょうかね、個人の権利なのでこう勝手にチャンスって言っていいの、なんだろう、なかなかチャンスだと思ってるし、レミ的にはなんだろう、表に立てるというかメディアにそう出れるのって今すごく限られてきてるから、こういうチャンスを無駄にしたくないなって思うし、なんか自分的にもパフォーマンス頑張りたいってすごく最近より強く思ってきたのから、そう、そこで今回アートオブ48でもっともっと歌とダンス成長できて、なんだろう、レミはさ、なんだろう、どっちかどっちも得意じゃないし、なんだろう、ダンスも多分得意じゃないし、取り柄が本当になくて、なんかどっちも上手い、どっちも上手くないし、どっちかが上手いってわけでもないから、そうだからちょっとなんかさ、これ怖いレミが、そうだからなんかやっぱさ、取り柄欲しいじゃん、自分になんか強みというか欲しいからこそこういう
機会にもっともっとあれしていけたらいいなって、成長できたらいいなって思ってます。 JK みたいな顔、 JK なので、はい、 JK みたいな顔してます。はい、高校2年生になりましたそうだから、もちろん皆さんがね嫌だっていう声もあると思いますけど、でもその声もなんだろう、ちゃんとね頭の片隅というか頭には入れてるので、なんだろう、温かく見守ってくれたら嬉しいなって思うんですけど、そなんかさ、紹介天然って書かれてたじゃん。天然、レミ天然なんですか、びっくりした。天然要素出したことないし、天然でもないし、本当にびっくりしたんだけど、そうだから天然じゃないんですけど、そこは勘違いしないでほしいところね、書かれててびっくりした。なんで、マジなんで、どういうこと、え、めっちゃびっくりした。そんな天然数時間、え、天然ハテナになりましたね。そう、しっかりしてるって友達にも言われるんですよ、うん、そだから天然ハテナって感じですけどね。まあ、まあ、なんだろう、これからな、そう、なんか間が空いちゃってさ、自分が話したかったこと忘れちゃったんだけど、でもなんかここ成長する機会をいただけたっていうプラスに考えて、これからもっともっとたくさん皆さんに恩返しできるように頑張りたいなと思っていますので、温かく応援してくださると嬉しいです。そうなので皆さんよろしくお願いします、これからも、はい、って感じでいいですかね、大丈夫かな、なんかそう、そうだから頑張ります。そしてコンサートありがとうございました。うん、楽しかったな、なんかすごいさ怒涛すぎて、最近もありがたいことにたくさん忙しくさせていただいてて、なんかまだ実感というものがなくてですね、これはシーンで激安なの100円ぐらいかな。そうコンサートね、まず春コン、 AKB の春コンの方は待って、夢のルートを地名と2代目でさせていただいて、それもそう、ヒエカと新芽でやらせていただいたんですけど、なんかめっちゃ唇大きい人みたいになったよ。ソープコンサートのポジションもいいところにさせていただいて、それが本当に嬉しくて頑張りたいなって思いましたし、まあ、天狼と回遊魚難しかったっていうのを言いたいですね。難しかった、でもフラゲのさ外周メンバーも難しかった。そう、何を話せばいい、ハルコンはとにかくなんだろう、すごい熱いものを感じましたね。久しぶりの3年ぶりのコンサートで、だな、声出し解禁ということでね、楽しかったです。すごくなんか、あ、 AKB って最高だなって思いました。そこはアウトオブ48のねありましたし、何より皆さんお忘れじゃないですか、ワンダーランド、はい、ワンダーランドもね、あの大きい舞台で披露させていただいて、センターで降ろしていただけて本当に嬉しかったです。そう、エクサルワールドさんもそう来ていただけて、サリアル皆さんに良かったって言ってもらえて嬉しいです、ありがとう。昨日ヒーカが静公園の練習付き合ってくれてありがとうですそう嬉しい、ありがとう、こちらこそ。サーリアルね、なんか衣装もさ、まさかあのちゃんとした衣装というか、あの衣装でさできると思ってなかったから嬉しかったですし、そう嬉しい尽くしでしたね。そう、あと2日目のやっぱチームエイトのコンサートは、お昼は、お昼のユニットは背中から抱きしめてをしました。背中から抱きしめ
くらい。そう、どうでした？皆さん歌い出しをさせていただき、あっちを向いたポニーテール、はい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 って感じですね。あとは、あ、違う、これはギャルだ。あとはレミは、レミが結構自分的激アツポイントは、あの東日本西日本分かれた時のあの暗闇できたのちょっと結構嬉しかった。あ、まだあった、暗闇ね、レミめっちゃ大好きな歌で、めっちゃいい曲じゃないですかあれって。だからさ、あれできたの超嬉しかったわ、マジで最高。あとトロッコも、トロッコ乗れたんですよ。皆さん見てくれましたか？トロツコ、トロ、暗闇めっちゃいい歌だよね。本当にクーちゃんハートありがとう。そう、トロッコ、桜みんなで食べたという曲でトロッコを乗らせていただきました。いや、トロッコ乗りますってなった時、キャーって乗りました。だってさ、トロッコってもうなんかスター感半端なかったもん、マジ。みんなが、レミタレミタ、はぁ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 、天皇陛下みたい。バカにしてないです、全然すいません。そう、なんか上からこんにちはみたいな、嬉しかったね、あれは。本当にめっちゃ怖かったよ、怯えてたもん最初、リハーサルの時めっちゃ怖かったけど嬉しかった。今まで見たことないバックレスしてた。嘘、トロッコ酔わなかったよ全然。そう、なかなかね乗れないから嬉しかった。まあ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 、ありがとうありがとうみたいな、嬉しかったね。もうね、たくさん、もうみんな、そう、3、4階の方々って遠いから見るようにしたんですけど、届いてたかな。そう、だからマジ楽しかった。選挙気分やばい。それ、そう、楽しく、トロッコを乗れてもうスターになれた気分でした。気持ちだけでもね。だから嬉しかったのと、すぐ調子乗るんだね、すいません、嬉しかったです。でもあとは暗闇ユニット秋は、待って、何だったっけ、 何ブロック、あー、練り歩きもあったんだ。そう、練り歩き久しぶりだったね、あの練り歩き嬉しかった。本当に久しぶりの練り歩きで皆さんの近くに行かせていただきました。素敵な写真もたくさんありがとうございました。嬉しかったです。あとは何が、お昼は、まあ、あ、OG の皆さんとも共演させていただき、共演というか一緒に出演できて嬉しかったし、福留と久しぶりに会えたんですよ皆さん。福留ちゃん、とめちゃんね、お話ししました、ご飯行こうねって約束した。そうごめんなさい、本当に本当に。そう、あとは次夜公演ですね。夜公演は、夜公演のオープニングの演出、皆さん見ました？かっこいい、トゥーンウホーみたいな、なんか狼の鳴き声みたいな、そう、音楽のやつ見ました？かっこいいよねあれ、本当にすごい。はぁーみたいな、 AKB チーム8 Team 8とか、そう、あれさ、あのあれの振り超難かったんだからね、ウホホ、そう、むずくて苦戦したんですけど、でもなんかあれでもね、ちょっと楽しかったです。リバーを踊りました。リバーもね、あの、なんだろう、外周面というか16人じゃなかったんですけど、後ろの方で踊ってて、でもそこでもね0番で踊らせてもらってたんですよ実は。だからそう、だから結構ね抜けから、そう、リバーってさ、
なんだろう、なんていうの、割とダブルセンターみたいな感じだから、その抜けでレミがすごい映ってて恥ずかしかったというか嬉しかったというか緊張しました、間違えないように。そう、裏線みたいな感じで、そう、嬉しかった。本当に皆さんリバー見ましたか？コメント止まってる？え、そんなことない。リバー、めっちゃむずかったリバー、超苦戦したけど、間違えずに踊ることができました。その中 AKB チーム8、トゥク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 トゥントゥントゥントゥクトゥクトゥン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 トゥ、裏ボスではない。そうそう、嬉しかったな。リバーむずいです、むずいです。皆さん踊ってください、ぜひ。続いて制服の話、制服の羽でセンターやらせていただきました。本当に煽りもね、チームエイトラストコンサート始まりました、皆さん最高の思い出作りましょうという、あのね、あの 文で煽らせていただきましたね。制服の羽、皆さんいかがでしたか？センターでやらせていただいて、なんかさ、本当に嬉しくて、レミ本当にそう、本当に嬉しかったです。センターなんかさ、チームメイトの曲だし、そう、本当に嬉しかったです。なんか、なんだろう、なんとも言えない嬉しい感情になりました。制服の羽、そう、ありがとうございます。いや、嬉しかったな、なんかすごいニコニコしました。そう、だからなんかさ、感想のさ、カノンタタタタタタってとこで一人だけこういうね、羽のポーズをさせていただきました。本当はこうやってカノンでタタタタタタ、高低差があるやつなんですけど、こういうポーズをして言ってもらえてさせていただきましたね。嬉しかった、本当に。で、抱きしめちゃいけないがあって、抱きしめちゃいけないはあれむずいね、本当に。あれはね、そう、難しかったけど、でも隣にハマさんとナルさんがいて嬉しかったです。すごい心強かったというか、リハの時からね、楽しかったです。次、ラブトリップですよね。ラブトリップ、ラブトリップはヒューカとシンメでした。ラブトリップも、いや、抱きしめちゃんもシンメだ。そうそう、ラブトリップ大好きな曲なんです。めっちゃレミ飛んだよ、これ。サビの、サビの飛びました。見ましたか？大人になってしまう、うんうんうん、なんだっけ。そう、新名たくさんでした、徳川。そう、ラブトリップめっちゃ大好き、もう本当に好きなんです、レミ。ラブトリップマジで曲も好きだし、ダンスも好き、あの振り、振りも大好きだ、いい曲や。こいちゃんバラありがとう、みずさんもハートありがとう。そう、あとはどうしても君が好きだ、ティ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 ズーチャーズダンワンツーズ、ここのさ、歌割りの振りめっちゃ難かった、覚えてます。苦戦しましたね、むずいね。どうしても君が好きだ。続いては初恋ダッシュ。初恋ダッシュはコントもさせていただきました。キノッピさんっていうの、音響さんのことです、すいません、わからって。そう、コントどうでした？コント、初恋ダッシュはかわいい、すごい嬉しかった。あのメンバーでやらせてもらって嬉しかったな。キノッピさん、キノッピさんひどいですっていうね、あれですよね。楽しかったな。なんかもうセンターステージ、あのさ、あの感想の走る、センターステージまで走る時のゆりなさんが、おっとっとおっとっとおっとっとみたいなこけてたやつがめっちゃおもろかった。
そう、あ、そうだ、本当にツイッターでさ乗り遅れちゃってさ報告できなかったんですけど、ツイッターのフォロワーさんが2万人に達成いたしました。皆さん本当にありがとうございます。ずっとさ昨日からさ、昨日じゃなくてずっと去年から行きたい行きたいって言ってようやく行くことができました。本当にありがとうございます。皆さん2万人です。素晴らしい2万人という数を私は拝見できて本当に嬉しいです。次は2.5万人目指して頑張りますので、皆さんぜひ拡散、私もツイート頑張ります、ツイート頑張りますというかやりますので、皆さん拡散とフォローまだしてないよって方はよろしくお願いいたします。インスタグラムも2万人達成したいので、皆さん どうかよろしくお願いします。今 1.5 万人、いや 1.6? 1.5 だそうなので、皆さんよろしくお願いします、拡散のほど。はい、そして初恋ダッシュが終わりの、なんだっけ、次ポニッシュ、待って本当に思い出せない、ストーリーがなんだっけな、あ違うよ、夜はさ盛りだくさんだったじゃないですか。今ハッピーからの彼女になりますか、可愛い選抜に選んでいただけて嬉しいです。私は、はい、今ハッピーではなぎさんとダブルセンターをさせていただきました。皆さん見てくれましたか、嬉しかった、なぎさんとできて。なぎさんは大好きなんです、レミ本当に可愛くて、いつも可愛がってくださってて、今って一人です、本当に嬉しかったな、なぎささんなのでね、皆さんに見ていただけて嬉しいです。彼女になりますかもね、可愛い歌で楽しかったです。そう、あとはそっかの動画のイベントにも選んでくださったり、本当に凪さんにはよくしてもらってて、凪さんにはっていうか本当にたくさんの先輩に可愛がっていただけてるんですけど、本当に嬉しくて、それがあとは恋のオナークラウンの皆さんも、恋のオナは本当に筋トレです、あれ超むずいしさ、振り入れした次の日筋肉痛になりました、マジで大変だけどすごい楽しい曲でした、やっててお祭りを味わえたし楽しかったです、本当に本当にね、いい恋のオナは楽しかったけど難しい、恋のオナはおちょうだい白いちゃんちゃんつんちゃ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 ん、マジでねあれ筋トレです、たたたた悪いやつにゃゼニカトビヨナタちゃんオカピキ、そう皆さんもご一緒には B 公演でやってるから、そう嬉しかった、なんかホイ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 感じでやらせていただきました。続いてはだけどからのギブミーファイブ、ギブミーファイブのさ頭のゆうなさんの煽りでめっちゃ泣きそうになった、もう良すぎてもう悲しい気分、でもさめっちゃギブミーファイブめっちゃいい曲だね、マジで本当にリハ期間にギブミーファイブをやるたびにわーめっちゃいい曲やんと思いながらずっと噛み締めながらしてた、そう本当にいい曲、はい、そしてあれだよね、ラブラドールからのだってラブラドール、蜂の巣好きだ好きだ、蜂の巣好きだか、蜂の巣好きのポニッシュ、ポニーテールとシュシュ、皆さん見ていただけたでしょうかね、え本当にさまず、まだ話しません、ポニーテールとシュシュはひやかとダブルセンターさせていただきました、本当にありがとうございます、そう嬉しかった、めっちゃたくさん目をしたんですけど、問題はその後なんですよ、私さセンターステージに行ったじゃないですか、でもサビを踊りました、で感想を待ってなんだっけと思ったのね、あれ本当にさあの後レミさちょっと頭真っ白になってサビが終わって、なんだっけ、うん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 
とりあえずあなんだっけと本当になんかあったよねみたいな思ったんだけど、でも全然何も頭から出てこなくて、とりあえず踊っててダンダダン、この振りでさ横見るじゃん、その時にさ横誰もいなくてさやばいと思って、取り残されてさ間違えて踊ってたの一人で、めっちゃ恥ずかしかった、マジで本当にささ昨日さ映像を見てて、そのコンサートめっちゃおもろくてさ、もうドッキリかけられた人みたいになっててさ、めっちゃおもろかったんだけど、その時は本当にもうあーやばい終わった、ここから飛び降りたい、飛び降りたいっていうかもう吐けたいレベルで恥ずかしすぎてやばかったです。しかもセンターステージって一番目立つところじゃないですか、本当に恥ずかしかった。しかもセンターだと余計に恥ずかしかったし、でも聞いてください、あれはあの前日の春コンでもポニッシュやったんですよ。ポニッシュその時もチーム B のあれで選抜ブロックというかチーム B ブロックでポニッシュがね、その時もセンターステージに行ってて、その時はこれちゃんとね踊るんですよ、感想の振り、それと混ざりました。それもあるから、そうしょ、あの許してください、本当にそう本当にね顔から火が出そうでしたよ。あれそう混ざっちゃって、B のとハルコンのと、だからそう仕方ないんです。でもさなんかめっちゃドッキリかけられた人みたいで超面白かったんだけど、爆笑しちゃった本当に。え、間違えてないように振る舞えてましたか？本当動じてたくない、めちゃめちゃレミどう、まあ確かになんかここだけやる人なのかなって思わせれば、でも許してそう3公演全部で60曲ぐらい覚えたんですよ頑張りました。1ヶ月、ほぼ1ヶ月弱。その後さ一人で叫んじゃった、やばい間違えたってそうひゆかに言ったつもりだったんだけど気づいてなくて、そうそうありがとうございました。これを笑い話にしてください、本当に恥ずかしいので、本当にそうめっちゃそう楽しかったな。束ねた長い髪が歌えて私は幸せでした。ずっと歌いたかった、ポニッシュね嬉しかったな本当に。そしてねさよならじゃないわやってアンコール、アンコールの衣装の間がマジでさ感動しすぎてやばかった、マジ泣いた本当にね、よかったねあれは。しかもねいやーしんみりきましたね。あとは最後の47もさもうめっちゃ泣いた、もう本当に楽しかった。もうなんだろう懸命全部言うのもありだし、なんかさ本当にさ楽しかったな、余韻にたわ浸ってます。本当になんかやっぱさ赤面の方々がいたからレミはこうして最初から大きいステージに出す立ててたから、本当になんか初期メンバーの皆さんにはありがとうございますっていう感謝の気持ちでいっぱい。ああそうだそうだそうだ、スクラップ&ビルドね、めっちゃレミ的にはさすっごい思い出がある曲なの。スクラップ&ビルド披露したことないだろと思うでしょ。でもすっごい自分的にそう思い入れがあったというか、そう聞きますかこの話そうあのスクラップ&ビルドはラストあのさ横ありであのファイナル横浜だったじゃないですか。でその時横あり横浜アリーナの予定だったじゃないですか。その時にそうコロナで亡くなっちゃったんですけど、横浜アリーナで新メンバー12人で本当はスクラップ&ビルドを、これ本当に言っていいのか分かんないんですけど、ここだけの秘密ということで、まあ、全世界に発信されてましたが、そう12人でやる予定だったんですよ実はね。そうそう元々の予定の方コロナの前そう12人でやる予定で
そう、本当にさ、初期入ったばっかりのリミたちからしたらめっちゃ難しい曲なわけ。あれめっちゃ難しい、スクラップアンドビル難しい曲じゃん。だから難しくて苦戦して、そう、そこでね、みんなでレッスンして、本当にみんな踊れなさすぎて怒られたっていう話があって、怒られてた、怒られて披露できなかったんだけど、結局そう怒られて、めちゃめちゃみんな、そうみんなで超怒られて、反省して頑張ろうみたいになってて、そう、そこからスクラップ&ビルドを披露する機会がなかったから、こうやってなんか披露できて、なんか何だろう感慨深いというか、勝手にああ懐かしいなって気持ちになってました。でもね、むずい、そう、よかった。だからチームメートでできてよかったなって思います。チームメート、そう、実はね、思い出があってめちゃめちゃ裏話なんだけど、そう、だからそれをさ、なんか自分が踊れてて感動しちゃった。難しい、そう、そんな感じでやらせてもらいました。はい、本当にね、チームメイトでよかったな、チームメイトで活動できた期間があって本当に良かったなって思うばっかりです。なんかコロナでさ、チームメイトとしてさ活動できる期間が本当に少なくて、そう、もっと活動したいって気持ちはあったんですけど、なんかでもすごい嬉しかったな。チームメイトで活動してきた期間は本当に生涯忘れることない大切な思い出ですし、宝物ですし、なんかこのね、嬉しかった、すごい、うん、感謝でいっぱいです。皆さんには本当にありがとうございます。いつも応援してくださるファンの方には感謝でいっぱいです。これからもね、そう、 AKB のチームのあれもさ、発表があってで衝撃的だったんですけど、でもなんだろう、そういうチームが解体されたとしても、チームメイトが活動休止になったとしても、徳永レミは徳永レミという AKB48 のメンバーの一員としてこれからもね活動していきますので、皆さん、あの、なんだろう、そう、悲しいこと続きで、なんだろう、なんとも言えない感情になるとは思いますけど、そうだけど、なんか応援し、ずっと応援してくだったら嬉しいなってレミは思ってますので、これからもね卒業しないので応援してください、お願いします。そう、嬉しいな嬉しいな、応援してくれるとよろしくお願いします。ありがとう。そう、しませんよ、卒業しませんよ。そうなのです、よろしくお願いします。高校2年生でもらいました。学校もねちょくちょく行ってますけど、ちょくちょくというかコンサートがあってね、やったけど行ってて、そう、勉強も頑張ってます。ちゃんと言ってますよちゃんと言ってる。それでさ、めっちゃ面白いことがあってさ、これはずっと話したかった。俺今マジでめっちゃ面白いこと、あの、あったんですよね学校での面白いエピソード、イエーイ。いやでも理由的には面白かっただけなので、皆さんに刺さるかは分かりません。ちょくちょくちゃんと言ってます、すいません、語弊をね、うむ、ありましたけど、サボってません。なんかさ、その英語のお時間があったんで、ありますんですけど、あるんですけどもう笑える
英語っていうか論評、論評っていう論理表現みたいな授業があるんですけど、そこで外国の方の先生が来るじゃないですか。 ALT の先生って言うんですかね、あれは。 ALT ALT ってツイッターの ALT じゃない、 ALT、 そう合ってるかな、 ALT さんで、そう来るじゃないですか、外国の先生が来てくださる。でそのそう来るんですけど、 ALT の先生が来てくださって、初めましてみたいな、ハローみたいな、 My name is 何々みたいな、でどうぞみたいな言うんですよ。自分の名前なんだったっけ、 Repeat after me みたいな、 Repeat after あ、B、え ALT で合ってるよね、 Repeat after me My name is ドラーみたいな、そこも、まあ、面白かったの。名前が言えないからさ、ちょっと詳しく話せないんだけど、でそれでなんか先生の住んでる、あ、生まれた国を当ててくださいみたいな、で何かがね候補を出していくんですよ。それで、でそこ、ここの挙げられた候補の中からどれかを当てなさいみたいな感じで、で手を挙げていくんですよ。でなかった国は削られてみたいな、で4個ぐらい残ってて、でそれでブブーみたいな、最初はねブブーみたいなだったんですけど、残り3個ぐらいになってから先生の様子がおかしくなって、で急にあのドラムロールを始めるんですよ。ドラムロールみたいな、ドゥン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 ドーンみたいな、ブッブーみたいな、超煽るんですね。ちょっと一人でやってるの恥ずかしい、ブッブーみたいな感じで超面白い、煽るんですよ。でそれで最後2択になって、ドロロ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 ロドゥンドゥンドゥンみたいなめっちゃ面白くて、それがねでさでそこでまだ続きはあります、この話には。でめっちゃ面白くて、ずっと笑ってたの、それにずっとつぼってて、でその次に先生に質問をしてくださいみたいな、その先生に質問ありますか、でみんなさあげないじゃん、そんな簡単にはあげないわけ。そうそしたら、うん、じゃあ当てますみたいな、あ日本語で言ってないよもちろん、うん、じゃあ日本当てますみたいな言ってて、でレミ超笑ってた時に、じゃあその子みたいな当てられたんですよ。でやばい待って無理なんだけど普通にと思いながら、でもさレミさそんな学校ではさやばい無理なんだけどとかさ言えないタイプなのね、人前では。だからちょっとやばいと思って、どうしようどうしようどうしようって頭の中では超焦ってんの。それででもめっちゃ笑ってるから、そうやばい笑いも止まんないし、どうしようと思って、でそう一瞬避けられたのね、あーノーみたいな感じで、どうしようないみたいな質問したいこと、そうそれで避けられ、そう逃れられたんだけど、で何人かみんな質問していくわけでそしたらでラスト見て、ラスト行きます、ラストになります。で絶対レミも当てられたから来ないだろうなと思ってたら、まさかのまたレミのターンになってしまったんですよ。え待ってなんでと思って、でレミがもうさ笑いも溶けてきて、普通にみんなの質問聞きながら、あすごいと思って、そしたら他のみんなもねスルーしてたっていうか答えなかったのに来なかったの、でもレミだけ来たのね。待って、しかもラストみたいな、目合わないようにしてたのにね、あっちゃなんか来ちゃって、でどうしよう、でもこれはさすがに2回目だし逃れられないと思って、で、まあ、なんか来た時ように考えてたのね、レミは。でレミがした質問は What animal do you like?
っていう質問をしたの。そう、 What animal do you like? って、そう、動物好きなの、好きな動物聞きたいなと思って、そしたら、まあ、キャットですみたいな、キャ猫みたいな、キャット、おーナイスみたいな、まずね、その What animal do you like? って、おーナイスみたいな、 I like やめて、 I like cat みたいな、キャットみたいな、本当に面白い先生で、そしたら急に腕を見せ出すの、みんなにキャット引っかかれたみたいな、なんかさ、英語で言ってたんだけど意味わかんないからちょっと略して言うね、引っかかれたキャットキャットみたいな、すっごい腕をさみんなに見せてるんだけど、目線はレミにあんの、キャットキャットキャットみたいな超見せられて、引っかかれたみたいなやばい、超気まずいんだけどと思って、やばいと思って、で、あ、面白いなと思って、もしかしたら逆に何が好きなのみたいな聞かれて、レミで、パンダが好きだから、そう、おもろいでしょ、パンダ I like panda で言ったの、したら、おー、パンダナイスナイスみたいな、ビッグ or スモールみたいな、ラージ&スモールだったかな、わかんないんだけど、ラージ&スモール、え、待ってどういうことと思って、え、でもまあスモールかなと思って、パンダっていうか、ね、レッサーパンダが好きなの、でもレッサーパンダって通じないなと思ったから、まあ、パンダって言ったわけで、ラージ&スモールみたいな、ラージ or スモール、あ、スモールって言ったんです。そしたら、お、レッサーパンダって言う、嘘でしょと思って、めっちゃ、なんで分かってんのと思って、そう、あ、ジャイアントかな、どうやったっけ、そう、レッサーパンダ、そう、スモールパンダでレッサーパンダで通じたの、怖いよね、めっちゃ面白くて、で、おーみたいな、おー、そうです、イエスイエスイエスみたいな、そしたら、なんかペット飼ってるのみたいな、みんなの前だよこれ、みんなの前で聞かれてんの、この会話、そう、ペット飼ってるのみたいな、ノー、これから帰りたいのって、ノーって言っちゃって、超なんかさ、不愛想な子みたいになっちゃったっていう、これで以上となります。それでさ、あ、以上じゃない、そう、それで、まあ、この質問の話は以上なんですけど、めっちゃおもろくない？めっちゃ面白くて、それで、その時の英語の授業で、あの No Japanese みたいな、 I don't speak Japanese みたいな言ってて、あ、日本語喋れないんだみたいな思っててそう、そしたらさ、あの、職員室に行く機会があって、そう、先生と、そう、先生を呼びに行って、職員室に、そしたらそのね、さっき言った ALT の先生がいたのね、そしたら、ああいるなと、そしたらさ、そう、レミちょっと邪魔になってて、あ、ごめんなさいって受けたら、すいませんって、結構さ、ちゃんとした日本語で言われてさ、えってなって、なんかしかもその日本語がね、なんか外国の方ってすいませんみたいな、なんか片言じゃないですか、だけどちゃんとした日本語なの、マジですいませんみたいな感じの日本語で喋ってて、えと思って、怖いと思って、ちょっと裏をしてしまって怖かったですっていう、そう、めっちゃ日本語じゃんっていうね、いいオチでしょ、そう、あ、日本語禁止なんだ、そう、綺麗な日本語でした、本当にこれがオチです、いや、この話にオチはないです、そう、ただ面白かったです、よかったっていう、面白くないこの話、めっちゃレミ的にはこの猫引っかかれたが超面白かった、え、爆笑エピソード、レミ的には爆笑だった、そう、面白かったな、本当に爆笑した、面白かったですか、からのとか言わないでください、そう、求めないで、本当にレミは面白い人間でもないので、これ以上は求めないでください、そう、よくないよ、はい、こんな感じで楽しい授業でしたっていうのを伝えたかったです。
エピソードトーク上手くなってる、本当嬉しい。優しい。そう、面白いでしょ。しかも USA も面白かった。そう、見て、あっという間です。レミのお乳の靴可愛いんだよ、見てほしい。あ、こちら見えてるかわかんないけど、待って、これ可愛くない？これずっと欲しかったの、レミ。このコンバースの厚底、これめっちゃ可愛くない？マジでマジ可愛いんだが、これさ、結構今さ、あの流行ってるっていうか流行ってるんですよね。可愛くない？超重い若干けど可愛い、めっちゃ可愛いよね。これをずっと欲しかったけどなくて、全然見つからなくて、ようやく見つけれました。オールスターのハイカット、何センチ、これは24かな、24か 23.5 ですね。ね、これ流行ってるよね。そう、これ超可愛くてずっと狙ってて、だけどそう、見つけれなくて買いました。イエーイ。そう、品切れが多かった。そうなんです、可愛いよねこの服、靴だ、靴。狙ってました。ネットもね、売り切れだったんです。こちらフィラのね、ずっとフィラの白を履いてたんだけど、レミは厚底のあれが、めっちゃ履いてたってのもあるんだけど、中の針金、ね、みたいなのが出てきちゃって、めっちゃ痛くて、それで靴ずれしちゃってさ、もうそこから履いてないです。そこでこれも買ったんだけど、でも白のスニーカーも欲しいってなって、普通のザラで真っ白のスニーカーも買いました。昨日履いてた、昨日来てくれた方はもしかしたら見たって方もいらないかもしれないけど、厚底じゃないとダメなの、そんなことはないです。でも身長盛りたくて厚底を履きがちですけど、そう、真っ白なの本当だから、見てない何のお洋服にもサラのスニーカー買います。スニーカー大好きなんですよね、実は。だけどなかなか集めれなくて、そう、イエイ。では、そう、靴、本当黒が多い、レッスンシューズが黒が多いかも、だからかもしれない。そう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 、昨日はね、レミはガパオライス食べました。美味しかった、めっちゃ。ガパオライス食べたんだ。ホワイトシチュー皆さん食べました？そう、シチュー嬉しい。シチューガパオライス美味しかった。シチューはもうレミ食べたんで、その撮影の時に。美味しかった、シチュー。嬉しい、食べたの、みんなありがとう。ジュノベーゼと迷いました。シチューありがとう、たくさん。辛くなかった、全然美味しかった、食べやすかった。あー、お腹すいた、お腹すいた、めっちゃ。皆さん夜ご飯食べましたか？リミはまだです。お腹すきました、水で。最近ちょっと小顔になるマスク見つけて、こちら、じゃじゃん、このマスク漏れます。で、今日買い占めました見る？レミの買い占めマスク、このマスクを、そう、買ったんです。たくさん買いました。まずこちら、この色、
これはブルー、ブルーって分かんないけど可愛かったから買ってみた。これはこれと同じ色、これは普通に白で、こちらミルクティー、はい、買わせていただきましためっちゃね、いやめっちゃこのお店、リミに行ったお店マスカって、そうこれたくさん買わせていただきました。マスクね、色違いをたくさん買いました。夏はねマスク外したい。そうパッパッパタタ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 そうです。なのででもリンも外は外しがちかも、やっぱりね暑くなってきたし。日傘もちゃんと差してるよ。こちら日傘差して今日は来ました。去年から差してる日傘いないところはね外してます。今日も暑かったよね、わかるよ、わかりますねえ。やばい本当にさ、ちょっと耳マジでさ大雑把すぎて嫌になっちゃう。雑とか言われちゃったしね。ちゃんと帽子もかぶってきました、日焼けないように。髪がポシャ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  LA、 これはファンの方にいただきました、ありがとう。帽子以上ですそう、これぐらいかな。今年は焼けません絶対に。ではそろそろいい時間、皆さんじゃあそろそろランキングを見たいと思います。そう典型的な大型なのですいません、お腹も空いたし。ではランキング見ます。13位、ゆーこゆちゃん、ありがとう。こゆちゃん、ありがとうございます。12位、ゆうかちゃん、ありがとうございます、ありがとう。11位、ゾナトさん、ありがとうございます。10位、ありがとう、こんばんや、あったまく、みみたん、びっくらばあさん、ありがとうございます、ありがとう。あ、え9位、ささメイクさん、え、これは本物のささメイクさんですか。え、嬉しい、ありがとうございます、ありがとうございます。お久しぶりです。コンサート来てありがとうございました。来ていただいて。ありがとうございます。8位、ウィル。6番、アットマーク、KMT さん。ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。7位、イッサさん。ありがとうございます。ありがとうございます。6位、ミカンさん。ありがとうございます。ミカンちゃん。5位、ドン・レミグミさん。ありがとうございます。ありがとう。4位、ヨシナリさん。ありがとうございます。ありがとう。3位、永井さん、ありがとうございます。ありがとうございます、皆さん。2位、立花と松めみぐみさん、ありがとうございます。イエイ。そして1位、ミスさん、ありがとうございます。ありがとう、みんなさん、ありがとうございました。わらきれみ。25位、ひでじろさん、ありがとうございます。おめでとうございます。続いては、49位、小顔くんさん、ありがとうございます。おめでとうございます。ラスト。68位、ヨッシーパパさん、ありがとうございます。おめでとうございます。皆さん、今日もありがとうございました。では、スクショですかね。最後にやらせていただきます。髪型。これはピアノの発表会です。タラタラタラ。はい、皆さん今日もありがとうございました。ではまた配信します。皆さんお話し会が8日の月曜日まで受付中なので、皆さんぜひ来てください。看板増やしたいです、よろしくお願いします。今週末の、お話し会もよろしくお願いします。バイバーイ、ありがとうございました。またね、バイバーイ、お話し会来てねみんな。